達キャンプ。今回は山梨県富士河口湖町にある西湖湖畔キャンプ場。雄大な湖を前に自由にテントを張ることができます。豊かな自然に囲まれた湖畔で風の音を聞くソロキャンプ。最後までゆっくりとご覧ください。
富士五湖の一つ西湖の湖畔にあるこのキャンプ場は湖のすぐそばにテントを張ることができ、テントサイトは予約不要。またバンガローもあり、さまざまなキャンプスタイルに対応することができます。
伊達キャンプ。次回の動画もお楽しみに。